8年も前のことです。大きな戦がありました。北の地で鬼門が開き、鬼が人の世に溢れ出たのです。これを大曲時と言います。もののふたちは7日7夜戦い続け、なんとか鬼の侵攻を食い止めました。ですが、多くの町や村が滅ぼされ、鬼の住まう異界となってしまいました。残ったのはここ、中津国だけ。そして人の世は、今も蝕まれているのです。過去と現在が混ざり合う、鬼の世界に。
鬼を撃つわ。あ、なんか用か。説明いたしましょう。説明いたしましょう。説明いたしましょう。よ、ちょっと話していかないか。よ、ちょっなんでも聞いてください。なんでも聞いてください。何でも聞いてください。